さて、それでは全国リーグやっていきたいと思います。チーム成績、打率2割8分4厘、防御率1.04、レート3460ということで、課金ブーストが全く通用しなくなってきました。なぜなんでしょうか？ここまでやってきて。まあ高橋勝ててないですね。実際対戦したらすごいやりにくかったんですけどね。とりあえずはもうとにかく勝ちたいので、山本でグイグイ押していきたいと思います。山本にするとマッチングがね、こう、強敵相手にならないんですよね。意外となんか監督モードと当たってしまったりとかして、せっかくの山本、うわぁ、強敵。チャンピオンやん。すごいですよ。過去最高レートかな、僕当たった人の中で。優勝者ですね。タグに優勝って書いてますよ。普通に打て、何その走塁。持久弾じゃないのに、あんなに走塁って高いの？今度は勝ってる。あ、やばい。盗塁もあるんかな？なんかうまくセンター返しを食らってる。単調なんでしょうか、私の。柔らかく入った。やばい。甘い球、森。3番、森友哉。森友哉はもう入ってないです、ガチャには。出たの見たことがない。頼む、落ちて。ええとこやで。これあかんか。振ってくれ。うわぁ、うまく進塁だ。4番誰？切断、ちょっと待って。急いで。このタイミングで切断？回線が、これ帰ったら、スリーラン打たれてるから終わってまうやつや。ちょっと、まあどっちにしても抑えれたわけではないけども、なんでこういう不安定なことになる。さすがにちょっと端末も弱ってきてるかもしれないです。スリーラン。しっかりとスリーラン打ってきます。スリーランの上、ヒットも一つ上げてると。で、うちの山本が下ろされてます。こんな。打たれたから外されたのか。面白くない試合になってしまったな。せっかくね、格上対戦やったから、どこまで山本で粘れるかっていうのは見たかったんですけど、全然そんな話ではなくなってる。坂倉。ファースト坂倉なんや。それが上位の世界ではトレンドなんだろうか。よし。外した。外したというか、もう終わるつもりでいてはるやろな。さあ、ピッチャーは菅野。スライダー。待ってても打てる気しひんな。ワンシーム。ワンシームもう一回あるかな。スライダー。いや、もう読めないです。打てた。全然ボール球やけど。ワンシーム待ってみますか。カーブ。カーブってあんな曲がんの？うわー、すごい。慣れてる。カットボール。スライダーかな？高速シンカーをうまく当てた。ちょっとなんとかランナー。うわー、なんとも言えない。一、三塁はやりにくい。うわー。うわー、見たことある。最近見たことある。高殺やった。ストレートじゃない？こな、おー、超進化。あえてストレート154キロこうへんかな？超進化。おお、超進化。
スライダーあるかな。進化、いやですね、進化でいいですか。いや、ストレートかスライダー打ちたいけどな。進化ですよ。いや、そんな進化打てないです。ツーシーム、ゲッツーいってまおうかな。楽しくない全然楽しくない。切断はちょっと面白くないですね。もう一回行こっか。もう一回行きたいと思います。何か達成報酬いただきました。いや、楽しくないなぁ。それにしても勝てないもんですね。さて、それでは、続けてやりたいと思います。もうね、バーサスって楽しくないですね。じゃ、マスコットを変えてきました。ヤクルトのつばみに変えたので、高橋のソウル値が50アップしています。3459。防御率2割8分4厘。あ、ごめんなさい。打率2割8分4厘、防御率 1.05 となってます。さあ、うわぁ、なんだ？さあ、オーダースキルの方は、大きく、あ、12球団の共演が外れてるうち。あれ？それでか、ソウル値低いの。さあ、それでは、限定田中くん、マーくんです。どうですか？届かない。まあ、二塁打であれば、二塁打であればいい。さあ、マーくん、スライダー。違う、カットボールや。お、なんとなく出た。野村健次郎さん、今打率1割台だったと思います。出た。これはあれじゃないですか。カットがまた来るんじゃないですか。もう、全然違う。シンキングファスト。落としてくる球は？来た！たまたま！さあ、2点。いいんですよ。コールド勝ちで返したい。シュートは？ああ、シンキングファースト。マークンスライダーもあってもいいですよね、そろそろね。チェンジアップ。ガンガンストライクゾーンに来る。まあ、マー君スライダーはボール。いや、ここ返したいなぁ。何来るかなぁ。カットどうですか、カット。カットスライダーあたり。おぉ、うまい。ツーシームが、ビタビタに来てる。ああ、マー君スライダーは入ってないな。ああ、全然だ。ちょっとチェンジアップが頭に残ってた。さあ、どうかな。この後に、この高橋の超スローカーブはやっぱりすごいです。これを活かせるかどうかがポイント。これを活かしていきたい。うわ、外れた。さあ、スライダー行きます。しっかり逃がして。あかん、なんとか、なんとか。さあ、ストレート。さらにストレート。ああ、入らない。ここがね、入ってくれるとまた違うんですけど、結構アバウトなんですよね。さあ、超スローカーブを残っててほしい。ああ、残ってない。しっかり合わせてくる。
超スローカーブね、不思議な感覚なんですけど、この間対戦してみたんですけど、速く感じるんですね。さあ、何を狙うか。狙い球は、シンキングファスト。シンキングファストを狙ってみるか。おお、ストレート。ストレートも156あるんやもんな。ああ、マー君スライダー。スライダーあるかな。ちょっとスライダー。うわ、怖い。チェンジアップもありますからね、残る。今のコースでね。なあ、チェンジアップかなと思ったな。松原、ここ変えるか、誰か。か、シンキングファースト。あ、来ない。松原のところを、小久保で。そうですね。カット。あー、チェンジアップ。マグンスライダーかな。外に。うわ、スライダーいっぱい。4面。さあ、大当たりの回を持っております。シンキングファースト。来ない、スプリット。ああ、打ち上がってる？お、グラッシュあるよ。さあ、カットボールいきます。カット。あ、超スローカーブ。よし。もう一球超スローカーブ。これ。これすごいです。最近知ったけど。対戦してみて驚いた。超スローカーブが軸にあるからこその他の球が生きてくるんだなと。とは思う。さあ。振ってきた、よし。いいですよ。たまにはそういうのもやってください。さあ、超スローカーブ。ああ、入らない。さあ、ストレートいいとこ来てる。よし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 。いいですよ、これも。よし、頼むサード。小山、ナイス。いやー、レートが。12球団の共演どうなってるんでしょうね。なんで一人足りんくなったんやろ。むしろ余すぐらいやと思ってたんですけどね、僕。完全試合と。さあ、パックは、うわ、スカウトはめる忘れてた。これがね、もうちょっとこの画面でスカウトはめとけるようにしてほしいですね。ホームまで戻らないといけないのが。いやー、山本。せっかくの山本で勝てない。12球団の共演は、西武ライオンズが外れてる状態。多いのはヤクルト4。西武ライオンズか。ヤクルト4はあれですか、マクガフを外せってことですか。そろそろマクガフを外せというところだろうか。で、西武ライオンズってでも、いてたかな、うち。西武ライオンズ、いない。メヒアとかしか、ピッチャーがいないですね。ピッチャーが、平とかはめないといけない。なんか方法ないんかな。他の選手が、
レジェンドプレイヤー持ってないですもんね。フロムより、持ってないもんな。セブライオンズ外せないですね。誰か入れないといけない。バッターで、誰かはめるとなれば、マルテ外すと、あ、まあ、阪神、岩崎が、これね、いよいよこれ、自球団になりましたね。なので、阪神、マルテを外すことは可能ですね。一旦のところは、じゃあ、マルテ外して、誰かな、ソウル値一番高いの。アイト。アイトでどれぐらいになるんか、2585。まあいいですね。これでオーダースキルが、12球団の共演が発動するので、まあそれぞれに、さらに60アップかな。これはちょっとやっぱ、あ、違う、楽天も外れてるんか。楽天でもいい。楽天でもいい。楽天、騎士。これいつの騎士かな ?2021 シーズン1、去年の春。楽天、鈴木、島内。あ、島内消したな、さっき。なるほど。ちょっと調整しながらね、レート4000戻せるように頑張りたいと思います。ということで、今回は対戦動画、2本でした。あんま良くなかったですね。いやー、ご視聴ありがとうございました。ぜひぜひチャンネル登録、高評価の方もよろしくお願いします。アトリエ造形の王様ではたくさんのジャンルの動画を日々投稿しています。ゲーム実況、工房のグッズや作品紹介、配信者さんとのコラボ実況、ガンプラリペイント動画、技能検定、技能五輪解説、レトロゲーム実況、イラスト動画、ラジオ動画、ガチャ動画、個展の様子など人気作家になりたくて必死にあがいています。どれか一つでも興味を持っていただけたらぜひチャンネル登録よろしくお願いします。きっと興味のないジャンルの動画もたくさん上がります。それぞれ再生リストから見やすくしているので、登録後は通知を切っていただいて忘れるギリギリ寸前ぐらいにまた見ていただけたら嬉しいです。それぞれが見たい時に見たいもの。